今日はこのジャム、クミナリアさんのクリーミーブラウンジャムです。私は今回は、クリーミーブラウンジャムということで、バナナが使ってあるんですけれども、バナナとそれからちょっとこの名前には入ってないんですけれども、スパイスにシナモンを加えてあります。あとレモンも加えてあるので、すごく、作り方をなるべくクリーミーにするように工夫したんですけれども、甘い感じとそれで、最後にレモンの酸味、それから、シナモンの風味ですね、ちょっとお菓子のような感じに楽しめるかなと思って作ってみました。でとても栄養的にも抗酸化作用とかありますし、食物繊維も取れるし、ですごくクリームの感じなので、ただこう塗るだけでもいいですし、あとはスムージーに入れたりとか、あとお菓子ですね、なんかそれこそ和菓子なんかと一緒にいただいても美味しいかなと思ったので、これにしてみました。で1年中こういう楽しめていいかなというふうに思って作りました。よろしくお願いします。